かみたいな。もう取っちゃった。取っちゃいました。今からそれね。でもこれは簡単に抜けると思いますよ。厚みによってでも結局こいつで止まったのもね、ポンってやるだけで多分出てきますね。行きましたか。いやー、ちょっと待ってください。もう多分落ちてるのかな。多分グリスで止まってますね。グリスで埋めるんです。入れないといけないですからね。これですね。入りました。で、厚みです。そこついた針が上がるの？そうですね。これで来た。これ入れるんでしょ。入れるんですけど、この道具がそれいいね。ちょっと待ってください。曲がってやっぱ道具やな。押してから。ごめん。止まったかな。な。本来はちょっと隙間があんまないので。入ってとる入ってとる。硬いんですよ。